種類全部全部250円台、驚きでございます。何ですか？残に卵とじ丼です。残機卵とじ丼250円にカツ丼200つくね丼250円、タレつくね丼250円。これら大人気だから何時5時半頃なんですって。で大体12時前には全て売り切れてしまうそうです。毎日やっぱり250円ですから、もうですから皆さんそこはもうご了承ください。11時半頃来たら250円のお弁当ありますよと覚えていただいて、で持って帰ったらちょうどお昼ぐらいになる。お昼ぐらいだ。で小さなまた熱々、この中5種類特に人気は何でしたっけ？こちらのカツ丼になります。